皆さん、こんにちは。アフタービートミュージックスクールギター科講師の滝沢でございます。今回はギターの練習というよりもリズムそのもののお話をさせていただこうかなと思います。題して、シャッフルとかバウンスとかなんやねんというタイトルでお送りさせていただこうかなと思います。ギター以外でも、ベースでも、ドラムでも、ピアノでも、どの楽器にも共通するもうリズムそのものの話なので、興味がありましたらぜひ覚えていただければなと思います。とりあえず、今から2つのリズムを聴いていただきますが、この2つのリズム、ある決定的な違いがあるんですけれども、ちょっと聴き比べてみてもらってもいいですか。この違いが説明できるならば、この動画は見る必要ないです。ちょっとやってみ聞いてみましょう。まず、リズムその1。スタート。普通の8ビートってやつですね。8分音符のリズムです。次のリズムに行ってみましょう。リズム2、スタート。どうでしょう。なんか明らかに違いますよね。正解を言うと、リズム1はイーブンというリズムです。ストレートという言い方もするんですけれども、この8分音符が均等に並ぶようなリズムのことです。この8分音符がずっと、タッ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 シャッフルの場合は、イーブンと違って均等ではないので、ちょっとこう跳ねる感じになるんですよね。8分音符が、タッタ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 。ちょっとこう愉快な感じになるようなリズムなのがわかりますでしょうか。とりあえず、この理屈については、深く入り組んだ話については後々させていただきますが、とりあえず1つ目のリズムはイーブン、2つ目のリズムはシャッフルということを覚えておいてください。あと2つ、ちょっと聞いていただきたいんですけれども、ぜひお付き合いくださいませ。また今から2つのリズムを流しますが、これまた決定的な違いがあります。で、これを説明できれば、この動画は見る必要がないと。行ってみましょう。まず1つ目のリズムはこれ。普通の16ビートってやつですよね。で、2つ目のリズムがこんな感じ。スタート。どうでしょうか。違いがわかりますでしょうか。これまたさっきと似たような感じで、1個目のリズムがこのイーブンというリズムになります。16分音符がずっとこう均等にいくんですよね。タタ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 タこれまたちょっと跳ねた感じの、ファンキーな感じがすると思うんですけども、どうでしょうか。さっきみたいにタカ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 じゃなくて、タカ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 。こんな感じのリズム。イーブンに対してシャッフルとかバウンスっていうリズムがあるっていうふうに認識をしていただければよいかなと。思います。どうでしょうか。聞き分けて、なんとなく違いがわかりますかね。もうちょっとこう入り組んだ話をさせていただきたいんですが、このイーブンというリズムは、なんていうんですかね。普通に基本的なリズムなので、これといって、この曲はイーブンだよという表示はしないです。ちょっと言い換えるならば、何の指示もなかったら普通にイーブンで演奏するというような感じですね。例えば、普通にこう、
8分音符が4つ並んでたらば、普通にタッカー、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 タッカーと。このそれぞれの8分音符の音の長さは全く均等に進んでいきます。タッカー、タッカー、タッカー、タッカー。ところがどっこい、バンドスコアとか何かしらの楽譜を買ってきて、一番左上に、こういう指示があったならば、この曲はバウンスで弾けや、あ、間違えた。この曲はシャッフルで弾けやというような指示になります。もしこういう8分音符が出てきたらば、3連符をつけて弾いてねというような意味合いになるので、もし楽譜にこう書いてやったとしても、実際は、こういう感じで演奏しなければならないという感じです。このリズムはさっき聴いていただいたとおり、タッカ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 と。なんかこう、小さいツが入るような感じですよね。イーブンだとタッカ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 でしたけれども、シャッフルだとここに小さいツが入って、タッカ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 とスキップするような感じになる。これが最大の特徴って感じでしょうか。普通にイーブンの曲がシャッフルになるだけでも全然印象が違いますし、逆にシャッフルの曲がイーブンになるだけでも全然印象が違いますし、そんな感じでちょっとリズムアレンジをして、いろんな方がね、いろんな曲のカバーをしたりとかしてますけれども、こういう違いがありますということです。理屈で言うと、こういう違いがあります。3連符を使うということですね。で、同じように、もし、楽譜に何の指示もなく、こういう16分音符が並んでたとしたらば、演奏の仕方としては、タカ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 とイーブンで演奏していきます。ところがどっこい、楽譜の左上に、こんな指示があったならば、この曲はバウンスで演奏しろやというような指示になります。なので、こういうふうに16分音符が書いてあったとしても、実際は、こんな感じで演奏していくわけですね。こっちは同じです。タッカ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 。さっきと同じように、タカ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 の中のタとカの間に小さいツが入るようなイメージです。タカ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 。こんな感じで、8分音符に3連符の指示が出るのか、16分音符に3連符の指示が出るのか。で、それでこのシャッフルとバウンスを使い分けているんですけれども、両方とも跳ねるというふうに思っておいていただいても大丈夫です。どうでしょうか。なんとなくイメージが湧きましたでしょうか。それでは最後にもう一回、それぞれのリズムを聴いて、終わりとしましょう。まず、イーブンからスタート。8分音符のイーブンから。8ビートですね。タッ。これだ。スタート。タッカー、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 というリズムです。これがイーブン。そしてシャッフルになると、こんな感じのリズムになります。そして16分音符の方を最後にもう一回聴いておきましょう。これが普通のイーブン。で、これがバウンスになると、
こんな感じでちょっと跳ねたイメージになるという感じです。どうでしょうか。イーブンとシャッフルとバランス、そんな 3つの単語を覚えておいていただければなと思います。これができる…ん?違うか。バウンスで弾かなきゃいけない曲をバウンスで弾かずにイーブンに弾いちゃうと、すごいベタっとした感じの印象になっちゃうし、シャッフルで弾かなきゃいけない曲もイーブンで弾いちゃうと、なんか訳がわからなくなってしまうと。まあ、そんなふうに良くない影響が出てしまうので、しっかりどんなリズムなのか把握をしておいていただけると良いかなと思います。それではリズムの話でした。以上でございます。それではまた違う動画でお会いいたしましょう。さようなら。